去年までスートに行くの練習会やったり。まだそれ来とるなんて言われる。砂浮いてます。そうそう、内側の砂見たらそこに吸い寄せられてる。これなぁ。あれ、そのソックスって何？エアロソックスなの？ダボダボない。でも小物は揃ってますね。全部揃ってる。全部揃ってる。
ああ。早いね、でも。早いわ。みんなもう仕上がってますよ。血を終えるとこで変速いや声だけ2個軽くなってなんかあーってなって、そこで足使う。ここなんか全然できねえけど俺。マジですか？感覚がなくてどっちしようかもう分かんない。
優勝じゃないですか。当初じゃないですか。当初してる。当初してるかもしれない。どっちかいどっかわからんもんね、もう。全然みんな差はないっすよ。中島さんの機械のようなペーシングのおかげで。もう後ろじーっと見ながら、生かさず殺さず。あ、疲れた。やっぱここいい練習になるね。いやー、死ぬ。そうなんですよ。ああ。一回聞いたら終わりだね。まだ8割ぐらい聞いちゃいましたよ。前に俺来た時、次、一回乗って、あれ、追う時俺やばかったし、次引かんとこ次、かぶこちゃん聞いてくれって、そういうのはひどいわな。やっぱ俺らバンで悪かったね。だけど、前引かんでも多分血入れてました、ここでも。いや、俺2周目の急坂で、一回引いたないね。ああ、はい。前ちゃん前出てきて、あれ、引く時に引ってやったし、あ、これもう引いちゃダメやわ。最後の方。もう月一で。あ、もう。いや、でも全然ひどそうに見えなかったけどね。入れてくだけやった。いや、おかしかったです。前の方がひどそうやったね、前回の。あ、本当ですか。ひどくないように見えいやいや、もう全然もうやっべえなと思って。ほぼ全開ですからね。俺何がやった登った時じゃなくて、登り終わりとか、途中の平坦で、ああ、待ってないじゃん。あれが本当に本当に。あれはもう。待ってないですよね、僕ら。全然待ってないよ、本当に。いや、俺はアタックして緩んでアタックして。いや、でも緩んどる時は超目標だ。前出ても維持できないですね。スピード。ああ。あ、3周って、はい。ここで終わりって知ってます。いやー、上りのリピートよりもこのアップダウンとかの方がスピードアップとかめんどくさいですね。泳ぐも全くインターンする俺なんか左一番ないっすよ。俺やっぱ体とか反対だし。俺も大丈夫。こっち側でこっち側だし。こっち全然大丈夫。フロントは。俺こっち全然ダメや。手より足の方が寒いんですけど、僕。本当に感覚ないですもん。俺ホタル俺も力入らんけどね。もう全然もう足先。つま先ダメですね。つま先やっぱ。つま先冷えると。何もしてない。何もしてない。全然多分ダメだと思う。足も筋肉おかしくなってくるし。血行がもう。もうみんな結構してるですよ。中断してるよ。北さんのあれ半端やし。寒い。北さんやっぱ長野で鍛えられて、長野で鍛えられてあれぐらいでちょうどいいぐらいなんですかね。だってもうすでに日焼けしてますもん。俺ヤンボーがマンボウが知らないけど。あれ藤原さん。